天の原に神詰まりますすめ神たち表したまう徳さ水の宝をもってはまてる国てる彦雨の方上がりぐしたまにぎはや日の見事に授けたまうことを知れて御たわくいましこの水の宝をもって長つぐに天下りやお一草を沈めおさめよ青一草および夜の者の病のことあらば神宝をもって幾ら板に沈め起きて御霊沈め祭りをなして水の宝を振るへその勘奥義の言葉に曰く木の絵木のと火の絵火のと土の絵土のとかの絵かのと水の絵水のと火いらかく祈り世話曲がるともさらに疑難と教えたまる雨の神の御親御子と祈りをかけたまいて雨の岩船に乗りで川地の川神の怒るが峰に山下りましまして大和の国日の山のふもと城庭の高庭に移しましまして五木祭り玉を名付けて磯の神大神と申し立て祭りよよ勘宝をもってよろずの者のために古辺の勘ことをもってつかさとなしたまうゆえに古御霊の神と尊敬したて祭りすめみこと大村寺弟その神だけ気をもって五木に仕え祭りたまう物の目の神や白雨がしたよろずの者の類なりでん大元の勘宝はいわゆる沖津鏡へ津鏡安かの剣へ行く玉まかるが石とまたまたる玉短い石の玉おろちのひれ鉢のひれ草うさもののひれさらに徳さの神木の絵木のと火の絵火のと土の絵土のと蚊の絵蚊のと水の絵水のと由良と由良がしたてまつることの余地をもって大らけくみこしめせと命長く子孫繁栄と時はかきがに守りたまい幸いしたまい地立てまつる神通神明神力家地立てまつる神通神明神力家地立てまつる神通神明神力家地Oh.